警察です。開けてください。モニターには3人の警察官が映っている。家に警察が来るなど想定しているわけもなく、私は動揺しながら玄関を開けた。うちの者が何か？恐る恐る尋ねると、警官の一人は言った。息子さんを詐欺罪で逮捕します。うちには娘しかいませんし、今は幼稚園ですよ。は？どうも話が噛み合わない。やがて事件は意外な展開を見せ始めた。私の名前はまなみ、30歳。半年前に離婚したばかりで、娘ののぞみと実家に出戻り中。実家には父と母、そして3歳年上の兄が住んでいる。両親はもうすぐ70歳になるが、今でもすこぶる健康だ。離婚して途方に暮れていた私を彼らは温かく迎え入れてくれた。30半ばの兄も未だに独身ではあるが、弁護士という職業に就き、両親を支えてくれている。妹の私が言うのもなんだが、兄はルックスもいいし、経済的にも安定している。どうして結婚しないのだろう。そう思う反面、兄がいれば両親の老後も安泰なので、私としては複雑な心境だ。それでも今は私と娘を快く受け入れてくれた両親と兄に感謝しかない。みんなのぞみを可愛がってくれるので、もう少しこの環境に甘えようと思っている。そんなある日のこと、家族で夕飯を囲みながらテレビを見ていると、こんなニュースが流れてきた。民間施設で迷惑行為をした相手に注意したところ、逆上した相手に刺されたと。母は物騒ねと言いながらも、あまり気にしていないのか、パクパクと料理を口に運んでいる。父に至ってはビールで気持ちよく酔っているらしく、もはやニュースのことなど頭に入っていないようだ。私も実際どこか人事のように感じていた。だがこの空間でただ一人、そのニュースを真剣に見ている人物がいた。お兄ちゃん、どうしたの？そんな怖い顔して。私がそう声をかけると、兄はハッとした様子ですぐにいつもの表情に戻った。ああ、なんでもない。なんかすごく怖い顔でテレビ見てたよ。いや、母さんが言うように物騒だなぁと思ってさ。それだけ？お兄ちゃん、こういうニュースに関心あったんだ。当たり前だろ。弁護士として今後似たような案件を担当することもあるかもしれんしな。ああ、確かにそうかも。弁護士さんも大変だね。まあな。兄の表情はどこか暗く、何かを考え込んでいる風だった。お兄ちゃんが家でこんな真剣な表情をするなんて珍しいな。仕事で似たような案件でも担当してるとか？弁護士や警察官は人から恨まれやすいって聞くし、心配だな。兄は普段家では冗談交じりのことしか言わず、弁護士という職に就いているとは思えないほど。そんな彼がいつになく真面目な顔でニュースを見ていたので、私は少し違和感を感じていた。数日後、この日、兄は仕事で、両親は旅行。娘ののぞみは幼稚園に行っており、家には私一人だった。昼食を食べ終え片付けをしていると、家のインターホンが鳴った。はい、どちら様ですか？インターホンのモニターを確認すると、そこには3人の警察官の姿が映っている。まさか家に警察が訪ねてくるなど思いもせず、驚きのあまり私は言葉を失ってしまった。ちょっと待って。なんで警察？しかも3人って、
ただのパトロールじゃないってこと？悪いことをしたわけでもないのに思わず足がすくんでしまう。少しパニックになっているとモニター越しに警察官が口を開いた。こちら間宮さんのお宅で間違いないですか？はい、そうですが。私たちは警察です。玄関を開けてください。彼らの要求に逆らってはいけないと本能が告げている。動揺しつつも私は玄関のドアを開けた。3人の警察官に圧倒されながら私は震える声で恐る恐る尋ねた。うちの者が何か？逮捕状が出ているんです。逮捕状？はい。息子さんを詐欺罪で逮捕します。逮捕って、そんな。家に警察が訪ねてきただけでもテンパってしまうのに、まさか逮捕状？心臓を強くわしづかみされたように感じ、それが余計に私を焦らせた。このご時世、警官たちはマスクをしているので、表情までは読めない。だが、おそらく年齢は若いように見える。その時私は妙な違和感を覚えた。普通、逮捕状が出ている時にこんな若い警官をよこすもの？そもそもうちには詐欺で逮捕されるような人間などいないはず。一人で考え込んでいると彼らは少し怒り気味に私に言い放った。聞いてますか？逮捕状が出てるんです。身柄を引き渡してください。そんなこと急に言われても。あなた、我々警察に歯向かうつもりですか？そういうわけじゃ。でしたら、早くしてもらえませんかね。我々も暇じゃないんです。でも、今、この家には私しかいなくて。震える声でそう告げると、先頭の警察官が大きなため息をつき、呆れたような表情で言った。間宮望さん、こちらにいらっしゃいますよね。望む？望みのことですか？これは失礼。望みさんと読むんですね。はあ。娘の望みは漢字で望みという一文字なので、望むと読み間違えられることもある。だが、警察がそんな間違いをするものだろうか。彼らへの不信感が徐々に大きくなっていき、嫌な予感が心を占める。すると彼らもそんな私の心情を察したのか、焦ったようにこう切り出してきた。とにかく悪質な詐欺を働いた容疑者としてお宅ののぞみさんの名前が挙がっているんですよ。のぞみがですか？信じたくない気持ちもわかりますが、事実なんです。いや、でもそれはいくらなんでも。逮捕状だって出ているんですよ。息子さんを詐欺罪で逮捕します。その時、私はようやく自分が感じていた違和感に気づいた。彼らは先ほどからのぞみのことを息子と連呼している。私に息子はいないし、そもそも詐欺を働くような年齢でもない。明らかにおかしい。そう確信した私は彼らにはっきりと告げた。うちには娘しかいませんし、のぞみは今幼稚園ですよ。は？ですから、うちののぞみ、私の娘は幼稚園児です。そんな小さな子がどうやって詐欺を働くんですか？いや、それは、あれ？私の告げた事実に3人の警察官は明らかに動揺した様子を見せている。やがて彼らは互いに顔を見合わせ、私に聞こえないよう何やらこそこそ耳打ちを始めた。彼らの不審な様子を伺っていると、先頭の一人が私の視線に気づいた。
何事もなかったかのように胸を張り、挑発的に問いかけてくる。ですね、ごまかしても無駄なんですよ。いますよね、この家に成人している男性が。そりゃあいますけど、身長180センチくらいで痩せ型、年齢は30代くらいの。それって兄のことでしょうか？兄？私の指摘に彼らは揃って目を見開いた。彼らの焦りが手に取るようにわかる。どう考えてもおかしい。だが彼らは強引に私への説得を続けている。ですね、何かの手違いで逮捕状の名前が娘さんになってしまっているんですが、実際に逮捕されるのはあなたのお兄さんなんですよ。は？わかったら速やかにお兄さんの身柄を我々に引き渡しなさい。どうにかして私を追い込みたいのか、高圧的な言葉遣いで追い込もうとする。普通警察官が逮捕状の名前を間違えるなんてあるだろうか。それに年齢、性別まで。そんな事例聞いたことがない。おそらく彼らが用があるのは娘ではなく兄なのだろう。それにしてもどうして兄がこんなことに巻き込まれているのか。ようやく冷静さを取り戻した私はとある結論にたどり着いた。目の前にいる彼らは警察官ではないのではないかということに。蔑むような目で彼らを睨みつけ、私は静かに尋ねた。失礼ですが、あなたたち本当に警察の方なんですか？何を言ってるんだ、当たり前だろ。でも逮捕状の名前を間違えるなんておかしいですよね。それに年齢も性別も普通ありえないと思うんですけど。それは急いで、緊急性を要していたからだ。だからってちゃんと確認もせず逮捕状なんて出していいんですかね？少し挑発気味に聞き返すと、相手は明らかにイラつき始めた。みるみる顔を真っ赤にさせ、私を指さして声を荒げる。貴様、警察官の職務を邪魔するなど許されないことだぞ。そんな生意気な態度を取るなら、お前のことも公務執行妨害ですか？それ、お前のことも公務執行妨害で逮捕する。公務執行妨害という簡単な単語もすぐに出てこない警察官なんているんですかね。それに私は彼らの着崩れた服を指さし、はっきり指摘した。その服、本物の制服ですか？当たり前だろ。何を言って。それにしてはなんかペラペラだし、着こなせてないっていうか、本来もっとビシッと着るものじゃないんですかね。職務上人の見本になる行動をしなくちゃいけないのに、ペラペラの制服だなんて。黙れ。さっきからごちゃごちゃ言いやがって。お前にも痛い目見せてやろうか。あら、警察がそんな脅すようなこと言っちゃっていいんですか？もううるさい。血管が浮き出るほど激怒しちゃって、喋れば喋るほどボロが出てくる目の前の警官もどきに、私は失笑を禁じ得なかった。この人たちが警察かどうかは知らないけれど、とはいえ成人男性であることには変わりない。もし彼らが逆上して掴みかかってきたら、私は絶対にかなわない。本物の警察官なら市民に手を出すことはないだろうけど、彼らは自分の置かれた状況を改めて客観視すると、なかなかまずい状況に陥っていることに気づく。彼らもまた口で言いまかせないならと言わんばかりに、じりじりと私に詰め寄ってきた。これだけ騒いでも誰も来ないとはな。お前今一人なんだろ。ちょっと警察呼ぶわよ。そんなことしていいと思ってんのか？
おとなしく兄貴をここに呼び出せば許してやってもいいけど。それは。私の焦りを察知したのだろう。先頭の一人の目がいやらしく弧を描く。マスクをしていてもわかるような気持ちの悪い笑顔だった。頭の中に警告音が鳴り響いている。この状況でおそらく平和的解決はほぼ不可能だろう。急いで部屋に駆け込み、警察に電話をするべきか。でも、もしそれが失敗したら。そんな私の不安をよそに、彼らはニタニタと笑いながら私に近づいてくる。このままじゃまずい。どうにかしてこの状況を打破しなきゃ。タイミングを見て急いで逃げ出そう。もうそれしかない。彼らの一瞬の隙をついて逃げようとした瞬間。ただいま。玄関先で兄の声が聞こえてきた。お兄ちゃん。予定してた依頼者との面会がなくなったから午後休にしたんだけど、それよりこちら、どちら様？帰宅した兄の目に私たちはどう映っていたのだろう。警察官3人とそれを睨みつける私。そんな異様な光景に兄も驚いたことだろう。兄は3人の警官もどきを見て少しだけ驚いたような表情を浮かべたが、すぐに品定めでもするかのように彼らの顔をじーっと観察し始めた。すると突然何かを思い出したかのように「あっ!」と声を上げ、彼らににっこりと微笑みかけた。お前たち、やっぱりこの間のガキどもか。え？困惑しつつも兄にどういうこと？と説明を求める。そんな私に兄は淡々と説明を始めた。こいつらこないだ電車の優先席付近で暴れててさ、周りに迷惑かけてたから注意したんだよ。そしたらこいつら突然殴りかかってきてさ。え？お兄ちゃん殴られたの？いや、普通に避けたよ。で、逆に軽く締めちゃったんだよね。お兄ちゃん。あはは。でもまあ、これって正当防衛だろ？まあ、そうかもしれないけど。先ほどまでの緊張感はどこへやら。いつも通りの口調で話す兄に私は拍子抜けしてしまった。一方で警察官、もとい兄のせいで公共の場で恥をかかされた青年たちはマスク越しでもわかるほどに顔を真っ赤にしていた。兄に締められた彼らは真正面からやり合っても勝てないと思い、このような姑息な手段を思いついたのだろう。仮に兄を逮捕できたとして、その後どうするつもりだったのか。何はともあれ精一杯の仕返しだったのだと思う。私は呆れつつも兄に一連の流れを告げた。そういうわけで私本当にびっくりしたんだよ。お兄ちゃんの身柄を渡せとか言われちゃってさ。そりゃあ傑作だ。というかまなみ、お前ももう少し早く見破れるようになれよな。あの警官の制服だってどうせコスプレショップかどこかで手に入れたものだろうに。それどころじゃなかったんだってば。逮捕状があるとも言われたし。はあ、若いのに随分厄介な知恵をつけたもんだな。おかげでこいつらを正々堂々訴えることができる。兄のその言葉に彼らはぎょっとした様子で目を見開いた。兄に詰め寄りながら、訴えるってどういうことだ？と声を荒げる。兄はわざとらしく優しい口調で説明を始めた。当たり前だろ。警察を名乗った時点で立派な犯罪だ。ちょっと待って。そんなことで訴えられるわけ？それに逮捕状を勝手に作ったら公文書偽造罪っていう立派な罪に当たるんだぞ。お前なんでそんなに詳しいんだよ。なんでって、そりゃ俺弁護士だから。
兄の職業を知った青年たちはすっとんきょうな声で弁護士と口を揃えた。もちろん今さら後悔したところで時すでに遅し、弁護士の兄にこんな陳腐な方法で復讐しようとしたのが運の尽き。兄は最後にはっきりと言い放った。あの時俺に注意されたタイミングで改心してればこんなことにはならなかったのに、残念だったな。これでお前らは刑務所行きだな。そんな、待ってくれ、謝るから刑務所だけは。は？お前らの謝罪なんかいらねえんだよ。それにお前らみたいなゴロつきは一度しっかり痛い目見ないとわからないだろうからな。きっちり裁かれて反省しろ。そしたら二度と俺らに関わるんじゃねえぞ。わかったな。こうして青年たちは無事兄の手によって告訴された。彼らは公文書偽造や不法侵入の罪でしっかり罪を償わされることとなった。後日分かったことだが、兄と娘の名前を勘違いしたのは兄が落としたハンカチに娘の名前が書かれていたからだという。普通30代の男性が自分のハンカチに名前など書くだろうか。少し考えれば分かりそうなものだが、幼稚な彼らにはそんな頭すらなかったのだろう。民間施設で迷惑行為をした相手に注意したところ、逆上した相手に刺された。兄があの時のニュースをあれほど真剣に見ていたのも、電車で彼らとのいざこざがあったからか。後になって私はようやく理解した。電車内で迷惑行為を注意した兄なりに思うところがあったのかもしれない。すまなかったな。怖い思いさせちゃって。後に兄からこう謝られた。大丈夫。家に一人だったからちょっと焦ったけど。今時の若者は何するかわからんからな。お前も気をつけるんだぞ。お兄ちゃんが弁護士で本当によかったよ。それにしてもあいつらの制服ほんとペラッペラだったね。まあな、あんなので俺を騙せると思うなんて、あいつらもまだまだケツが青いな。言えてる。私は兄とひとしきり笑い合った。一時はどうなることかと思ったが、もう彼らが私たちの前に現れることはないだろう。兄が私の兄で本当によかった。心からそう思った出来事だった。